よく外で餌を食べてる時も台の上に足を置いたり、それから先にこう足をつけたりして食べています。結構パンダって竹の葉っぱの部分だけ食べるんですかというふうに聞かれるんですけど、ああいう硬い幹のところもバリバリと食べていきます。これは顔の咀嚼筋という噛む力がとても強いので、まあ、これだけ硬いものを食べられます。どうやらうちのリーディーの方は中身のパンダ団子はまだ食べずに外の器だけ食べているようですね。まだ今足元に落ちている筒の中にパンダ団子が実は隠れています。まあ、それよりも今は竹が食べたい気分のようですね。まだ隠れてるのに気づいてない。この子はこれが食べちゃう。